ご存知、橋本でございます。見て見て、今日ゲストいます、ゲスト山本誰だろう出たことない、出たことないですね。出たことないですけど、皆さんおなじみ、一流の今から事務局中野でございます。お世話になってます、中野です。はい、ということで今回のフォーカラーズですね、山城はね何回かうちの動画にこう資料で、確かこの前に、やったやつでも肘持って帰った。ああ確かに、あれ言いました最後ってちょこんと映ってるんで、ね、肘だけいただいて帰りました、うん、はい、ということで今回ですね、なんとね一流濃紺の撮影とこのフォーカラーズ、特別コラボいたしましてね、フォーカラーズ目線の資料、それから中野くんが編集した一流濃紺目線での資料っていう形でね、動画コラボっていう形でやっていきたいと思います。では早速資料を行ってみよう。行けるかこれ。あ、すごくねえすか。この道行くの。やば。エブリ最強。うわー、いねえのか。全部出た、さっきので。マジで。待ってろな。うっそー。ダメ。おいだ。池と雪の境目ぐらいには一応隠れてるというか反映になってますね。で、タクちゃんが回収しに来てます。
だったんですか今。基準。はい、ということで、ご覧いただきましたように、今回、俺だけかな当たったのね当たったのは1羽、カモ1羽、それから、フライングゲットということで2羽、合計3羽、捕獲しております。はい、ということでね、中野くんにこう寒い中、ね、参加していただいたんですけどもね、どうでした？そうですね、やっぱり地味でしたそのやっぱり獲物に近づいた時の緊張感というか静かに近づくっていうのがやっぱハンターだなっていうのを感じましたし、やっぱり実際に見るとどうなんだろう、真面目な話というか、いや命をいただいてるんだなっていうのがすごい伝わったので、すごい勉強になりました。ありがとうございます。いやーですね、これがまあ多分本当に体験したことのないね、人の意見かなって思うんですけども、まあやはりね、獲物を命をいただく限り、捕獲ないし回収はちゃんとしないとダメですし、その後の処理っていうね、美味しく食べる前の一段階の処理っていうのも必要になってきます。はい、ということで今回は、山城はもちろんのこと、中野くんも参加してくれました。誠にありがとうございました。はい、じゃあまた今度山城とはしょっちゅう漁に出ると思いますんでもうだいぶ2月に入ってそんなにね、狩猟期間も長くないんですけど残りの狩猟期間を精一杯満喫しようと思います。はい、あれはロードトゥーフォレストでは出さないの？いやまあ初心者だからね、その事故とかがね怖いのでちょっとずつ出してはいきたいんですけど基本ね当たらないんですよ動画にならないあと基本ね、スノボーボードとモービルと寮で忙しくてあんまり狩りに行く時間もないのではい、ということでね、山城のロードトゥフォレスト狩猟編もね、近日公開ということでできるかなできます、かも合ってます、ね、そちらもご期待してやってください。はい、ということで今回のフォーカラーズ、お三方に、参加して、お三方じゃないね、お二方にねカメラマンね、カメラマンもちょっとね、今回いますんで、お三方に参加して、資料の現場の方ご覧になっていただきました。はい、ということで、以上橋本と山城と浅野でした。ありがとうございました。